ちょっと今日はね、オートフォーカスが怪しいですけどね、D5500 で撮ってます。で今日は最後の買い物ね、マップカメラさんから荷物が届きましたので、もうほんまにすみません、今更なんですけどね、テレコンを買いました。TC14E3 っていうね、1.4 倍のテレコンを買いました。これ多分、レフ機の中では一番新しい、ね、テレコンになると思うんですけど、私この 1.4 倍は買うの初めてで、それまではね、この、17E2 か。どれ ?17E2 ね。1.7 倍のテレコン。結構古いテレコンなんですけど、これを使ったり、あと2倍の、2倍の E2 っていうのをね、使ったりしてましたけど、この 1.7 のね、描写がちょっと甘くて、で、私使うのでもちろん3、4で使うんですけど、ちょっと甘いんですよね。だからテレコン使うよりも、なんか結局トリミングして撮った方が綺麗に映るって言って、ずっと使ってなかったんですよね。で、Z50 になってオートフォーカスも弱くなってるから、ね、FTZ 使うと弱くなってるから、余計に使わなくなったんですけど、やっぱりちょっとね、300ミリで距離が足らんなっていうところがあるんですよ。で、これ意外と値段が下がらなくてね、ずーっとこう悩んでてね、手が出そうで出えへんのですよね。でもこれを使うことによって、まあ300ミリの APS-C ですから、もともと450ミリ、完全450ミリのレンズが、これを使うことによって630ミリまで伸びるんですよね。これ結構大きいから、どうしようかなずっと悩んでて、ようやく買いました。このね、1.7 倍を使うと換算で言うと765ミリぐらいかな。やと思うんで。で、まあそれに比べたら短くなりますけど、まあでもこれトリミングした方がいいと思うぐらいちょっと甘かったんで、ようやくね、買いましたので、ちょっと今から Z50 つけて動くかどうかやってみようかなと思ってね。まあ当然動くとは思うんですけど、どんな感じかなと思ってね。まあ今日はたったそれだけの動画なんですけど、つけてみましょう。ちょっとオートフォーカスがかなりね、怪しいと思うんですけど、仕方ないですね。レフ機ですかね。何や言うても Z じゃなくて D5500 でね、撮ってますから。こんな感じで。FTZ に、このね、FTZ につける瞬間が、ちょっとミシミシっていうのがね、全然こうガタはないんやけど、ちょっと怖いですよね。毎回思うけど。で、つきましたね。来たなぁ。来ましたね。いや、私がね、この Z50 で3、4使いたいの辺からイメージしてた、一応最高の形ですね。これ以上ない、私の中での最高の形ですね。ほんまにこのね、PF レンズのこの3、4がね、もうほんまコンパクトでめちゃくちゃ軽くて、もうこれ以上歩き撮り野鳥カメラのに合うレンズないなぁとずっと思ってるんですよね。もうほんまに買って、これはほんまに買ってよかった。これも今年買ったんかな。買ってよかった商品で、これはもう手放したくないな、ずっと思ってますね。それこそ 500mm のレンズね。500の 5.6 か。あんな変えたらいいですけど、まあ、未だに40万とかしますからね。で、とりあえず動くかどうかね。もうとりあえず動くも動くと思うんで、とりあえずいつも使ってる野鳥モードにして、ちょっとね、部屋めっちゃ暗いんですよ。だからオートフォーカスだいぶやばいと思うけど、ちょっと使ってみましょうかね。やっぱちょっと近いんでね、自分でちょっと、フォーカス合わせに行かなあかんとかあると思うんですけど、近くまで行くと、キュッキュッと合うって感じですね。うん。まあ、その辺は、FTZ なんで、その辺は厳しいかなとは思うんですけど、今、シャッタースピード125分の1なんで、あえて、そうですね。まあ、ええか、125分の1ビブレ問題とか言うてましたし、そのまま行ってみましょうか。で、シャッター押しましょう。行きます。125分の1 F5.6 ISO 6400ですね。行きましょう。目の前の帽子。ちょっと暗かったな。もっぺんちょっとグッと構えて。はい。OK ですね。多分止まってると思うけど、老眼やから見にくいけど、これぐらい離れて、ちょっと拡大して。止まってるんちゃうかな。おー、止まってるんちゃうかな。あとは描写ですね。まあ、それは後で確認しようかなと思うんですけど。そうだね。ニコンの箱があるから、あそこを狙うか。行きましょうか。125分の1で、換算630ミリか。ですね。ちょっと暗くなりましたけどね、露出が。ISO6400 上限にしてるんで。わからない。後で見てみましょうね。まあ、とりあえず野鳥撮ってなんぼなんで、まあ、撮ってみてからまた感想の動画とかもね、撮ろうかなと思うんですけど。いやー、ついに来たな。ピントも来えへんしね。5500頑張れ。5500、来い、来た。よっしゃー。来ましたね。いや、これがね、私が望んでたセットですよ。ついにここまで来たなって感じだね。
いや、ほんで Z のね、もちろんこれから出てくる超望遠のレンズ、なんもでしたっけ、なんとか500か、なんとか600、いや150、500やったかな。なんかその Z レンズでね、 S シリーズじゃ、 S ラインじゃない確か超望遠のレンズがあったと思うんですよ。あれはちょっとね、値段にもよりますけど、ちょっと手に入れたいなって思ってるんですけどね。まあ、その、ほんま、それこそ30万、40万だったら買わへんと思うけど、どんな値段で来るんかですけどね。やっぱり Z のレンズで超望遠は使ってみたいですよね。Z50 で、どんな描写を見せてくれるんかというか、まあ、間違いなくコンパクトになるのは間違いないから、そこが魅力ですよね、やっぱりね。前回の動画とえらい言うてるんちゃうけど、あれはなんていうんですかね。一般論的にというか、いろんなことみんな考えてるやろうな、の中の話ですのでね。私がその新しいレンズを否定してるとかそういう話じゃなかったですので、まあ、みんなどんな風に考えてるかなっていう話をしただけですのでね。まあ、特にこの野鳥だけで言えばもう解像力命ですからね。だからこの 1.4 で解像力を目指し、解像力を落とさずに3、4で撮ったろうかなと思ってね。あ、ほんと忘れてましたわ。そうそう。こんなダラダラ喋った場合じゃなくて、今日の目的はもう一個あって、新34ね。これ新34ですよ。ね。私の中での新34。で、まだね、実はこれ934持ってるんですよ。これなぜ持ってるかっていうのはね、また機会ができたら話そうかなと思うんですけど。こいつ動くんかどうか私試したことなかったね。あ、ちょっと待って、オートフォーカスなってるかこれ。オートフォーカス。あれちょっと待って。あ、レンズ絞りね。え、最大、最小絞り、日目検してください。したで。そして、そうか、せっかくやから、300もいってみますか。D300 もにもつけときましたよね。もともとレフ機用のやつやから、そうですよね。せっかく、よっしゃ。ちょっと FTZ ほんま怖いな、なんか。ね、この、だから D300 の時に、この新34っていうのは、もちろんね、時代的にはなかったレンズやから、これも私にとっては、夢の融合ですよね。夢の融合というか。まあ、使って写真も撮りましたけど。やっぱりね。やっぱり、わあ、これ。何やこれ。このしっくりくる感じ。何やろな、これバランスがやっぱりね。ちょっと今、あれか、カード入ってないかな。入ってる?あ、入ってるか。ね。この、なんていうんですかね。この安定感。この安定感。すごいね。いやー、これ、あ、これやなって、なんかね、掴んだ瞬間に思ってしまう、この安定感。あ、やっぱり違うね。やっぱ超望遠つけると、キャシャやね、やっぱりね。うん、あれね、ミラーレスはね、あれあれってこうやって。そして、ちょっと今ね、老眼が入っても、ISO が低いからやけど、例えば、まあ、ありえへんけど、3200やね。60分の1だったね、さっきね。まあ、はっきり言うと、60分の1、5.6 の、あ、6400か。これ6400ないんでね、ちょっと落としますか。いけるかな ?30 分の1。いけるか止まるかちょっと先持って行ってみようか。30分の1。よいしょ、もう一丁。まあ、へい。いけてんちゃうのまあ、3200ですけど、これでもノイズ乗ると思うんですけど、うわぁ、いけてるんちゃうかああ、なんかね、何かしらいい何かしら。何かしらレフ機はいいね。ああ、なんかテンション上がってきた。何やろね、これ。ああ、気持ちいいわ。ちょっとこれ。動画撮って載せるの。あ、ピントもいいですね。ちょっと暗めの映像になってるけど。あ、あかん。楽しすぎる。何やろね、これ。ちょっとこうなんか汗かくぐらいテンション上がるね。いやー、やっぱりこのセットやな。なんかありますね。キャシャやね、やっぱり。まあ特にこの Z50 コンマイからあれやけど、まあでも野鳥を撮る写真としてはね、 Z50 の方が明らかに上なんですよね。解像力というか、そういうので言うとね。まあそうやけど、これものすごい安定感やな、これ。ちょっとやっぱり、惚れ惚れですね。なんかそんな感想、なんかまとめがそんな感想ありましたけど。まあちょっと望んで買って、ようやく手に入れましたね。1.4 枚のテレコンですけど。まあ今更ですけどね。
まだまだその Z の超望遠のレンズってね、出てきてないし、すぐ出ても買えるかどうかも分からへんから、とりあえず私の中では最強の3、4ですね。それに1点が加わりましたので、まあこれで野鳥をね、撮っていこうかなと思ってますので、まあ、これでっていうか、もうこれはあの D300 ですけどね、Z50 につけて撮っていこうかなと思ってますので、またそのね、動画を上げたいと思ってますので、その時はね、よろしくお願いします。今日はね、この D300 と新34と 1.4 マネテレコンつけてお別れしたいなと思います。それでは、バイバイ。ありがとうございました。何の動画やこれ。